メガアイザイムジンの森尾慎です。はい、ということで、ちょっとね、こちらのチャンネルで動画を撮ってるんですけれども、もう一個のね、チャンネル、最近まあ毎日ね、ちゃんと投稿してたチャンネルの方なんですけど、衣っていう、はい、アンダーウェアのね、チャンネルの方なんですけれども、停止になってしまいまして、まあ一週間だけなんですけどね、ちょっとね、サムネイルを攻めすぎて、のかなっていうので、ちょっとそれがね、ガイドラインに引っかかっちゃって、ちょっとね、1週間停止っていう形になりました。はい。なので、まあちょっと代わりにね、こっちのチャンネルを、まあ更新していこうかなと思っております。はい。で、このね、はい。エッジさんのアンダーウェアなんですけれども、これをね、本当は紹介しようかなと思って、はい、たんですけれども、停止になっちゃったんでね。これ今日届いたばっかりのやつなんですけど、はい。これまあこっちでまあ紹介しとこうかなっていう。ちゃんとね、開封動画とかは撮ったので、まあまたそちらでね、そちらはもう一個のチャンネルの方で、また公開するので、はい。詳しくはまたそちら見ていただけたらなって感じなんですけれども、まあせっかくね、ちょっと今日届いたものなんで、今日のうちにね、紹介しておきたいなと思って、はい。簡単にまあちょっと履くだけ履いとこうかなっていう感じですね。はい。じゃあ、まずね、じゃあこのブルから履きます。せーの。はい、こんな感じですね。はい。このなんか、せーのってやるの結構久々っすね。うん。はい。あ、で、ね、商品がですね、ペイズリーっていうシリーズのビキニになりますね。三色展開で、これがライトブルーです。ライトブルーと、オレンジとホワイトっていう3色ですね。はい、になっております。なんか台かなんかあるかな。はい、せっかくなんでね、ちょっと近くでも。うん、こんな感じですね。めっちゃ可愛いですね。はい。まあ、ちょっとね、硬めの生地なんで、若干、こう、キュッと締まる感じの履き心地ですかね。窮屈に感じる人もいるかもしれないんで、ワンサイズ上げてもいいぐらいな感じなのかな。うん。な、ちょっと、感じがしますね。はい。じゃあ、次のカラー。じゃあ、ホワイト履きますね。はい。せーの。はい。こんな感じですね。うん。はい。うん。かわいいですね。やっぱ白はいいですね。はい。じゃあ、ラスト。オレンジですね。これ履いていきます。せーの。はい。こんな感じですね。はい。あ、そっか。白見せなかった。はい。うん。かわいいですね。面白い。はい。こうやって撮るの久々か、手順がね、ちょっとわからなくなるんですけど。はい。ということで、今回はね、このペイズリーの、ビキニの方を紹介させていただきました。せっかくね、こちらのポールのチャンネルなんで、ポールをこれ入ってちょっとポールするみたいな感じのを撮れたらいいかなと思って、はい、撮ろうと思っております。他にもね、ちょっとメインの方で紹介しようと思ってたやつで、紹介できなかったやつ、まあ、ポール、絡みでちょっと紹介していけたらなと思っております。はい。ということで、ちょっとね、1週間後にはまた投稿再開すると思うので、もう一個のチャンネルの方も、はい、それまでちょっとこっちのチャンネルを見ていただけたらと。まあ、っていうか、こっちのチャンネルもね、ちゃんと更新したいなって思ってるんですけど、結局ね、放置になっちゃってますね。やっぱね、何個もね、チャンネル持って、全部ね、均等にちゃんと更新していくっていうの難しくて、どうしてもね、偏っちゃうんですけど、ちょっと、まあ、これを機にね、このチャンネルもちゃんと更新していこうかなと思っております。はい。では、Thank you for watching my video. 最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。See you next time. Bye.